ロストジャッジメント、前回に続きからプレイしていきましょう。さて、この先に、グアナがいるのかどうか。おい、どうなってんだよ。どこにもいねえじゃねえか。はあ、北方どころか、誰もいねえ。警察の情報だろ。ガセだったのかよ。おい、どうするよ。まだ探すのか。もう無理だろ。どうする、八神さん。桑名さん見つからないみたいだけど。歩けが桑名を見つけてどうする気なのか確かめとこう。ただ捕まえるのが目的なのか、それともやっぱり殺す気なのか。それってあいつらに直接話を聞くってこと？相手はチンピラ4人だ。一人で二人ずつ。楽勝だろ。まあね。よし、行こう。やあ、ちょっと話聞きたいんだけど、いいかな。はあ？誰だてめえら。お前らがコミジロか。ねえ、こいつら八神さんの顔も知らないみたいよ。これはこれで寂しいもんだな。おう、どうした？あれ？ちょっと八神さん、急に数増えたよ。一人で二人ずつじゃないじゃん。そいつ八神だ。カムロ町の探偵。探偵？いいから捕まえろ。北方の仲間だ。オッケー、捕まえりゃいいんだな。ボコボコにしてやんよ。うっせえ、祭りだ俺。どうなっても知らないよ。それ言えるあれかな。なんかいっぱい持ってるよ。なんかチャカ持ってんじゃねえか。おい、え、これ本物かな。どうしよう。ちょっと待ってスタイル変えよう。よいしょ。やっぱこれ、あ、やっぱ本物じゃねえかよ。なんで半グレが持ってんのよ。もう危ないな。よいしょ。やばいやばい、痛い。でも今回あれだな、あの確実にダメージその残っていくやつがさないっていうだけまだマシだよね。セガのたい焼きあんま回復しないな。ティレキスマリバーガーいいね。紙パックの牛乳、イムライのカステラ、羊羹。お腹パンパンなるだろ女。よいしょ。痛い、すいません、杉浦くんが来ようって言ったんです。行って、何された。行って、はい。え、何それ。え、必要だった。何、さっきのやつ必要だったか。おい、杉浦、よいしょ。ちょ、行って。なんで一番 HP が高いやつが銃じゃなくて。よいしょ、ナイフなんだろうか。ちょ、なんで技使わせてくれないんだよ。よいしょ、えい、あい、あれ、技使わせ、ちょっと待って、死ぬから。ハグクンベータ、お寿司。回復アイテム買っときゃよかったな。行って、先にやっときゃよかったな、こいつ。もう終わりか。他にはもっといなかったっけ。いや、もう十分でしょ。おい、お前ら桑名を探しに来たんだよな。あいつ見つけてどうする気だったんだ。ただ捕まえてこいって言われてた。どうするか知らねえ。殺す気だったんじゃないのか。知らねえって。
捕まえろって命令したのは相馬か。阿久津さんだ。どうせそこに指示出してんのは相馬さんだろうけど。あ、ねえ八神さん、ちょっと。下請けの下請けみたいな。これか？仮面つけてる人多すぎないか、偉人町。僕もそう思い始めてた。クワナならここにはいない。え？ガセネタだったんだよ。流したのはうちだ。あんたらはここの人、コミジル。便利屋は普段うちが雇う側だったんだがね、今回はクワナから頼まれた。ん？ガセネタ流すこと？彼は自分の目撃情報を流して敵がどんな連中でどういう動きをするのか確かめてみたいと言っていた。すると驚きの結果が出たわけだ。警察の情報がカムロ町の半グレにダダ漏れになっている。非常によく連携してクワナを捕まえようとしてた。じゃあクワナは今の状況を近くで見てるのか。偉人町にいるってこと自体はガセじゃないんだな。その先を話すには人払いを。え、俺、いや、ちょっと。ごめんね。人払い、人払いっていうか。クワナは偉人町に戻ってきてる。あいつはこの町でこそ力を発揮する便利屋だ。今どこに？ハンピン・リューマンのテッソーにかくまわれてる。ああ、テッソーちゃん。あんたらなら奥まで入れてもらえるはずだ。ハンピン・リューマンとコミジルっていうのは仲いいのか？クワナは俺らに会うと言ってんのか？ふん。ついてこい。警察にも見つからない抜け道がある。そこから町へ出たらいい。ふん。わかった。礼を言うよ。意外といい人たちなんだね。ただしもう二度とここには来るな。あんたらは招かれざる客だ。次に来たら命の保証はしない。勘違いだったみたい。いいわ、こういう軽口。好きだわ。八神さん、クワナさんのいる場所って？ハンピン・リューマンのとこまで行けば案内してもらえると思う。あそこには俺、テッソーって兄弟分がいるんだよ。は？とにかく行こう。またクワナの気が変わらないうちにな。そうね。ハンピン・リューマンのとこって、防具？あ、なんかそういや拾ったな。ガジェットじゃない、アイテムか。インナー。なんか上がるな。そういや、これなあ、一番最初にもらったさ、リストバンドずっと持ってんだな。物持ちがいいよな。ここか。テッソーちゃん、あれかな、なんか元気にっていうか、心よく迎えてくれっかな。すげえなんか元気そうだったもんな、テッソーちゃん。迎え入れてくれる。でもそんなさ、八神堂々と言っていいのかな。よし、ここか。八神の兄貴だ。はい、兄貴です。テッソーさんからご案内するように言われてます。八神の兄貴だって。何笑ってんだよ。いらしていただけますか？うん。この奥に桑名がいるってことだな。乗り込む前に少し準備しといた方が。まあ、いっか。ああ。アイテム、お邪魔するよ。ぼちぼちあるだろう。でしたら、こちらへ。なんか衛生的に、あれなとこだよね。お、テッソーちゃん。よー、兄弟、歓迎するぜ。テッソーの兄貴。
って呼べばいいんだっけ。まあ座れよ。そっちのあんちゃんも。お邪魔します。あんたのことはなんて呼んだらいいんだ。桑名か、それとも北方先生。北方は社会的に抹殺された名前だよ。偉人町じゃ愉快な便利屋桑名さんで通ってる。警察じゃ殺人犯の北方だ。沢先生を殺害して逃走中。少なくとも県警の刑事たちは上からそう吹き込まれてる。あんたの何がそうさせるんだろうな。落ち着けや八神。もっとリラックスしたらどうだ。あんたらは最初から桑名に雇われてたのか。なのに俺の前じゃ知らない者同士のふりを。だとしたら随分手の込んだもてなしだったな。言わなかったか、ハンピン・リューマンには匿名で仕事を依頼できる。鉄装は雇い主が俺だって知らずにいたんだよ。もう今は隠し事ないけどな。そういうわけだ。気悪くするなよ兄弟。本当に隠し事なし。全部話したのか。こちらはいじめ加害者を殺し回ってる元高校教師。それ以上の秘密がねえなら全部聞いたと思うが、どうだい。ずるいな。俺はそいつを突き止めるまでに随分苦労したんだけど。おかげでこっちもなりふり構ってらんねえんだよ。大事な教え子たちもお前に首根っこ押さえられてもう動きが取れない。それって黒川学園の卒業生たちだよね、間宮さんとか。いいぞ杉浦君、その通りだ。どうだ、ここにいる全員もう腹を探り合う必要はないだろう。俺たちに秘密はないんだから。じゃあひとまず一服させてもらうよ。お前らさっきはコミジュルにいたんだろ。でそこでは RK の連中が俺を探し回ってた。警察に手引きされてた。ああ、はあ、お手上げだ。ますます分かんなくなったよ。俺を狙ってんのは誰だ。そいつは RK と警察の両方を動かせるってわけだろ。心当たりぐらいはあるんじゃないのか。便利屋風情の推理じゃ当てずっぽうにしかならんのだよ名探偵。お前の方こそ何か掴んでんじゃないのか。まだはっきりした確証はないけど、あんたを追ってる連中の正体は分かったかもしれない。それは。さっき渡辺刑事に聞いた情報だ。桑名を追ってる奴らの正体とはレッドナイフ。まあ公安だよね。警察の公安。神奈川県警の刑事が言ってた。公安筋の情報によると沢先生殺害犯はあんただ。だから RK には触れてくれるなと言ってるらしい。公安？沢先生ん家周辺の防犯映像からは RK の姿が消されてた。それも公安の仕業だったかも。そうやってバックに公安がついてるなら RK が強気なのも腑に落ちる。いや待った、じゃあそもそも公安が桑名を追う理由は何だよ。公安が桑名を追う理由か。そこにはある人物の失踪が関わっている可能性が高い。RK の存在を守るため。これだな。RK の存在を守るためだ。公安としては連中に潰れてもらっちゃ困る。だから代わりに桑名を沢先生殺害犯として幕を引こうとしてるわけだよ。なんで。神室町じゃ今東上会って組織が潰れたもんで、元ヤクザたちがチリジリになってんだ。 RK はそいつらを吸収してるネットワークで、公安は治安維持のためにそれを監視し続けたい。じゃあそもそも RK はなんで桑名さんを追ってたの。その時から公安は RK に協力してたわけ。ん、いやそれはどうなんだっけ。なんだよ、肝心なとこがわからないんじゃ話が進まねえな。わかった、ちょっと待ってくれ、考え直してみる。
桑名を理由か。まあでも、でも実際、これはこうだよね。それはそうでしょっていう感じだけど。まあこれか。公安は多分、厚生労働省の事務次官、楠本玲子の意思で動いてる。何？桑名、あんたは河合信也を教え子たちに拉致させたよな。5年前の神室町でだ。河合は楠本玲子の息子、ミツル君をいじめてた男で、あんたにとって裁くべき標的だった。ただ河合を始末する前、楠本玲子にもその復讐を持ちかけたよな。江原が言ってたよ。あんたはいじめ加害者に復讐する前、そのことを家族に持ちかけるって。楠本玲子にもそうしたんじゃないのか。だとしたらなんだ。彼女は今や厚生労働省の事務次官だ。しかも人望を集めて前任者の腐敗を正してる真っ最中の。それが復讐殺人を事前に了承してたとなったら、どえらいスキャンダルになる。この先あんたが警察に捕まったりでもしたら、そのことが明るみに出るかもしれない。だから楠本玲子としては、そうなる前に俺の口を塞ぎたいってことか。公安を使って。ああ、ただし公安も大っぴらに人員は動かせないから、下請けとして RK にあんたを追わせた。それなら公安が RK をかばおうとする理由にもなる。なるほど。一応筋は通ってるか。おかしいかな。残念だけど、そうなるとおかしな点が一つある。ん？なんだよ。確かに5年前、俺は楠本さんに河合信也への復讐を持ちかけた。そしてお前の言う通り、間宮君たちを使って河合を拉致させてもいる。それで？その時から楠本さんは俺が間宮君たちを動かしていることを知っているんだ。あの子たちの顔も素性も全部な。だからもしも楠本さんが俺の行方を追おうとすれば、まず間宮君たちを当たるはずなんだよ。だが実際には今も間宮君たちのもとに公安の手は伸びていない。つまり公安に指示を出しているのは楠本さんではないってことだ。もし楠本玲子が公安の黒幕なら、もっと簡単に桑名を探し出せたはずってことか。なるほど、そうかもな。ねえ、ちょっと話それるけど、5年前に河合信也を殺した時、楠本さんってどうしてたの？その場にいたよ、俺と一緒に。彼女はその日から滅多に取らない有給を連続で3日取ったんだ。え？河合信也を実際にその手で殺したのは楠本さんだ。彼女自身の手で河合の胸にナイフを突き刺していった。ゆっくり、時間をかけて、なるべく苦しんで死ぬように、江原明宏と同じように。彼女も自分の手で息子の復讐を果たした。立派にな。彼女が自分の手で河合のこと。厚労省現役事務次官が殺人をしていた。でもそれが本当ならなおさら隠したいはずだ。浴びた血の匂いが取れないんだと言ってた。なんてこったい。そのことを知っているのは俺だけだ。間宮君たちも知らない。5年前のあの日、俺は間宮君たちに河合を拉致させた後はすぐに彼らを帰らせた。楠本さんが河合を殺した時、一緒にいたのは俺だけだ。なんかもう異次元の話だよ。だがそれでも楠本さんは俺を裏切っちゃいない。そもそもな、事務次官ってのは公安を顎で使えるほど偉かねえと思うよ。だったら公安は誰の指図で動いてる？お前の仮説はいい線いっていると思う。 RK が公安の下請けってのは確かにそうなんだろう。これまでの状況とも辻褄が合う。連中が俺をしつこく追ってくる理由は、俺が楠本さんにとっての弱みになると気づいてるからだ。
どっちにしても黒幕はあんたを捕まえることで得をする立場の人間だ。それが楠本麗子じゃないとすれば、彼女の敵か。敵？ああ、例えば厚労省の中の敵、それか政治的に彼女を目障りに思ってる敵、そういう奴らにとって楠本麗子の弱みは何よりも価値があるよな。それを使って彼女を引きずり下ろそうと考え、いや脅して好きに操るんでもいい。もしかしたら公安が動く理由はそこじゃないか。引きずり下ろすだけなら正々堂々と警察に捜査させるだけでよかったんだから。 RK と公安の黒幕は楠本麗子の敵側の人間。そう考えるといろいろ筋が通りそうだ。なるほどな。今の楠本さんは厚労省って組織にしがらみがない、おまけに世論の後押し、若手からの人望もある権力者だ。その分敵も多いのかもな。なんかの記事で読んだけど、大臣も彼女に手を焼いてるみたい。アホの大臣が威張って変な指示出しても遠慮なく反論する楠本さんに言いまかされて、逆に言いなりになってるんだって。じゃあ大臣が楠本麗子の弱みを握ろうとしてんのか。大臣は例えばの話だよ。力を持ってる楠本さんには敵も多いってこと。話ちゃんと聞いてた？おい、口の聞き方。黒幕は兄貴の友達だぞ。もしかしたらずっと楠本さんの弱みを探してたのかもな。で、いじめ加害者に復讐をしたらしいって江原の事件があった時にふと気づいた。楠本麗子も江原と同じ立場だ。一人息子をいじめで傷つけられている。するとその加害者河合もどうやら5年前から失踪していたと分かった。しかもいじめ加害者が殺されたって事件はそれだけじゃない。あんたは全国各地でいじめ加害者を粛清してたんだろ。河合を入れて7人。マジかよ。それを知った黒幕はやがて確信を持つ。楠本麗子も復讐を果たした被害者たちの一人だったと。ああ、そして江原の事件と楠本麗子の事件には共通する関係者がいると分かる。それが沢先生だ。俺もそこで二つの事件に関連があると気づいた。 RK はだから彼女のところに現れたんだよ。そしてあんたの名前を聞き出した。沢先生はあんたが三越場殺しに関わってるかもしれないと疑ってたんだろ。あんたはきっと良かれと思っていじめ加害者を何人も殺し回ってた。被害者の無念を晴らすため、そして正義のためってところか。でもそれが沢先生を巻き込んだ。そんなつもりはさらさらなかった。いや、ただの結果論だなんて言わせねえ。遅かれ早かれあんたは自分が破滅すると分かってた。マミやユイや他の教え子たちも道連れにだ。そしてその時周りで何が起きてようがケツを拭く気は最初からない。もう捨て身だからだ。いじめをするようなクズを何人も地獄に引きずり込めれば、あとは何も知らねえってわけだ。沢先生の死に顔をあんたは見てないな。怖い思いをしてたのがよくわかる顔だった。あんたや江原、楠本麗子、人を殺して罪を逃れた奴らのツケをなんで彼女が払わなきゃならねえんだ。あんた、あの世で彼女に合わせる顔があんのか。ないな。永遠に頭を下げ続けるしかない。ならどうしたらいい。警察に自首でもしろってか。でないと彼女が何で死ななきゃならなかったのか誰にも分からずじまいになる。何も悪くなかった彼女の死を
誰もが腫れ物扱いする。今の警察みたいにできない相談だ。この状況で俺が大っぴらに自首すれば公安に消されるのが関の山だろう。それに楠本玲子の立場が危うくなる。俺は彼女を売る気はない。彼女がやった復讐は完全に正当だし許されなきゃならない。なんだと？彼女は自分の一人息子を恥ずかしめて自殺に追い込んだクズを始末した。法が甘いと泣き寝入りせずに裁くべきを自分の手で裁いただけだ。彼女を罰する資格なんて誰にもない。そんなことは絶対に俺が許さない。おい、そこの茶髪、もう話し合いだけじゃ終わんねえみたいだ。だね。俺のことも殺すのか？自分の正義を邪魔するもんはもう誰だろうが殺すしかないんだよな。俺は殺しをしてきたんじゃない、罰してきたんだ。何も分かっちゃいねえやつが口を挟むな。俺たちの邪魔するんじゃねえ。はい、ということで、じゃあここで一旦区切りましょうか。すごいところで止めたけどね。それではご視聴いただきましてありがとうございました。よければ次回もよろしくお願いいたします。